天童子がまだ己の素性を知らずにいた頃、妖者の出現に勢いを得た妖魔軍は人間たちの一大拠点小田原城を攻略しようとしていた。平清盛を主力とする妖魔軍は優勢に戦いを進めていたが、人間の抵抗はやまず、勝利の決め手を書き続ける。長引く戦局に水師たち妖魔の将は苛立ち始めていた。せめてもう一人優れた将がいれば。そして出会いは小田原城の手前寿春の地で訪れた。悠然と戦場に立つ酒呑童子、異様な雰囲気に興味を覚えた妖魔たちは彼の正体を見極めようと近づいていった。なんだあいつ、ボケっと突っ立ってやがる。見ぬ顔だ、我らにあだなすものか。お前たちは貴様、この俺をお前呼ばわりとはいい度胸だ。水地様に報告するぞ。すべて飲み干してやろう。お前はこいつらを連れてあの城の東で暴れてこい。いいな。ほう。酒呑童子か、どこの馬の骨か知らんが、おとりにはちょうどいい。俺は城の西側に潜むとしよう。敵がおとりに食いすぎたら一気に攻め潰してやる。愛の限りを尽くしましょうぞ。なんと苛烈な戦。
城攻めを図るとは思えない。東は劣り、本体は別にあるはず。敵本体が伏していると思えば西側かと。標撃を狙っているのでしょう。となれば括弧撃破が上等か。標撃される前に東の敵を一気に叩くぞ。敵の注意が東に向き始めたか。ああ、もう少し様子を見た方がいいな。我が知略に勝とうなど片腹痛いわ。次こそ我が知略でお前を倒す。敵将消し去った勝負だ。覚悟しろ。いいのか、無意識。悔しいな。引かねば。敵将は私が倒した。あれほどの将兵を相手に一歩も引かぬと。何者であろうか。この感じ、何でしょう。あの者からはどこか虚ろな旋律を感じます。私が倒した。次こそ我が知略でお前を倒す。ことがそのまま負けではない。次こそ我が知略でお前を倒す。こいつらオロチ軍の奴らじゃないか。なんだ敵の奇襲か。やはり敵の本体が潜んでいた。開門せよ。一気に敵の本体を叩くのだ。行きましょう。私が戦うことで誰かを守れるのだ。せい、戦いの限りを尽くしましょうぞ。お見事な暴れぶり。なんと苛烈なやしゅうれ、ひとひねりにしてやるぜ。さあ、俺と勝負だ。覚悟しろ。逃げるのは得意だぜ。
ちも出るぜ。愛の限りを尽くしましょうぞ。戦に酔いすぎ、愛の限りを尽くしましょうぞ。愛の限りを尽くしましょうぞ。貴様、私のことを知っているか。わけのわからぬこと、自分に用の知識などない。知略に勝とうなど肩払いたいわ。これで失敗だ。鉄壁の守りを破るとは。次こそは我が知略でお前を倒す。悔しいが引かねば。見たか、これが俺様の実力よ。勝利の美酒に酔いしれよ。なかなかやるな。おい貴様、なんとか答えろ。何を答えよと。話が通じぬようだな。まあよいわ。貴様は己が何者か知りたいんだったな。ならば俺の下で働くことだ。己の本性を知るには戦うに限る。多分な。承知した。さぞうまかろうな。